今から2000年前、大和武の命が東国征討の旅路の中で立鹿野で敵の抵抗と日照りに苦しみます。武は夏見の高間原で雨乞いを行うと、黒雲が立ち込め、海上に光り輝く船が現れました。武が船に近づくと、そこには八田の鏡に似た神鏡がありました。これを浜に持ち帰り、宮を建てて祀ると、雨が降り出して軍は勢いを取り戻し、敵を破ることに成功します。しかしその後、大雨による洪水で宮へ行けなくなり、命は船を並べて橋を作ることを考案しました。この時に船を並べた川がこの海老川で、これが船橋という地名の由来になったと伝えられています。